はい、今日はですね、起業家でもあり MUP というビジネススクールを運営している竹花孝明さんが元 Google 社員だったと経歴を詐称して自分の会社の宣伝をしたりですとか、 MUP というビジネススクールに生徒を勧誘したりと、たくさんの人を騙していたことが分かりましたので、こちらのニュースについて解説します。第2のショーン K の登場です。まずはなぜ今竹花さんの経歴が詐称されていたことが話題になったのかについて紹介します。 LINE や ZOZO などで勤めた経験もあり、今はお金配りに勤しむお金配りおじさんと呼ばれている前澤さんとも交流のある田畑さんという方の YouTube で経歴詐称について取り上げた動画がアップロードされました。そちらのコメント欄にいきなりこの竹花さんがコメントをされたことから、竹花さんの経歴について田畑さんが尋ねたところ、経歴を詐称したことを自らが認めております。一部抜粋したコメントを紹介します。竹花さん、コメントありがとうございます。コラボご希望とのことですが、一つ質問があります。簡単な質問です。コメント欄で、田畑さんの YouTube のコメント欄で竹花さんが田畑さんにコラボの依頼をされておりました。あなたは Google 出身なんですか？竹花さんについて調べてみたら、上記の件、記述が揺れているようで疑問に思いました。記事によって元 Google 社員って言っていたり、それを言っていなかったりしていたため、こういった記述が揺れているようで疑問に思いましたというコメントをされておりました。そして最後にお答えくださいませと。そしてそれに対して竹花さんの回答につきましては、わざわざご返信ありがとうございます。すでにそちらの表現については Google とは話も済んでいますが、2013年頃より Google オフィス六本木ヒルズに常駐し、業務委託として勤務しておりましたが、出身という表現は去年あたり全メディアにて訂正し告知しています。 Google の社員であるかのような記述が多くされていたんですけども、実際には業務委託として勤務していただけでして、 Google の社員ではなかったことが判明しております。この方は、実際にここで訂正してるって言ってるんですけど、訂正どころじゃなくって、もうあたかも面接も受けて入社したみたいなエピソードまでインタビューで答えてたりしますので、後ほど紹介します。この方は自分が経営するビジネススクールでも自分が Google 出身であるようなことを強調してブランド化して加入者を増やしておりました。元 Google 社員だからと信頼してビジネススクールに加入した人も多いんではないでしょうか。正直私は怪しい人だなぁと思って見ていたんですけども、まさかの第2のショーン K の登場でした。竹花だからショーン T ですかね。こちら竹花さんの YouTube の動画のサムネイルになるんですけども、ほぼ詐欺師と、自分でも詐欺師だと認めていますね。ほぼ詐欺師と言ってるんですけども、ほぼではなくて本当詐欺師ですよね、このやり方っていうのは。過去のインタビューでも、あたかも Google の採用試験を受けて Google 社員として働いていたような感じでインタビューに答えております。気になる方はアーカイブが残っておりますので、ご確認いただければと思います。抜粋して紹介しますと、記事の中にこのようなコメントがありました。社風を重視して就職先を選びました。その結果が Google だったんです。面接も世界一難しかったです。5回の面接をクリアしました。業務委託だから就職ではないですよね、これは。あたかも入社試験を受けて入社したようなコメントのされ方をしています。それにメールではなくて、いきなり Google のオフィスを訪ねて面接を受けさせてもらったみたいなエピソードも書かれてるんですけども、全くのもって嘘ですね。その他にも21歳で Google に入社したような記載も他のアーカイブに残ってたりするんですけども、 Google に注意されたのか、今ではこのような記事っていうのがほとんど削除されてしまっております。だからこれもアーカイブとして残ったものしかちょっと見れないような状況になっています。竹花さんの会社のホームページでも、元 Google 社員と書くなといったような注意書きがされていたりします。自身の会社のプレスリリースでも Google の名前を一番前に持ってきたり、 Google のブランドを思いっきり使ってこのプレスリリースを読んだ人を騙そうとしています。プレスリリースの下にあった会社紹介の部分でも、しっかりと元 Google 出身者であるというふうな形をしっかりと一番前に書かれています。
どれだけ Google の名前を使って自分を宣伝したりですとか、他人を騙そうとしていたのかっていうのが、こういったところからもわかるかと思います。個人的にこの元 Google 出身者と偽っていた中で一番ひどいんじゃないかなと思うのが、自身が経営するビジネススクールの加入者に対しても元 Google 出身者と偽って多くの人を勧誘していたことです。このビジネススクールには3段階のクラスがありまして、うさぎクラスっていうのが月額8980円も支払って加入するようなクラスで、今では2万8000人もの会員がいます。この中の多くの人が元 Google 出身者だからと信頼して加入した人っていうのが多くいるんではないでしょうか。実際に Twitter 上でも多くの人が騙されたっていったようなコメントツイートをされておりました。ライオンクラスに至っては1時間380万円ですよ。これ経歴詐称して1時間380万円も取られたんじゃもうたまったもんじゃないです。ほんと詐欺ですよね、これ。今これ炎上してまして、みんなに経歴詐称していたことがバレてしまった竹花さんですが、全く反省しておらず、何か悪いことしたと言わんばかりの態度です。こちら自身のツイッターでツイートされていたんですけども、詳しい方教えてくれ、笑い。例えば、ライズアップで業務委託でトレーナーになる。独立しライズアップ出身者トレーニング法ジムを設立。ライズアップから業務委託だから出身はやめてねと注意。わかりましたと訂正。第三者が興味ある笑い。まあふざけてますよねこれ。いや興味あるでしょうと。先ほどもお話ししましたが、元 Google 出身だからと実績のない頃などに信頼して竹花さんの会社に仕事を頼んだことのある人、元 Google 社員だから学びたいとビジネススクールに加入した人、たくさんの人を騙して、騙すだけではなくって多くのお金を搾取しております。これは詐欺ですよ本当に。ちなみにライズアップとかトレーニング系ですと、結構個人事業主として契約されているケースとかもジムトレーナーだと多いので、そういったところは一般的になってるんで、ちょっとライズアップの話とは違うと思うんですよね。皆さんはこの竹花さんの経歴詐称についてどのようなご意見をお持ちでしょうか。皆さんのご意見についてコメント欄でコメントいただけると嬉しいです。また MUP 会員の方、ビジネススクールの会員の方、ご覧になられていましたら、今の心境をコメント欄でコメントいただけると非常に嬉しいです。ただ MUP というビジネススクールの会員の方は、もはや竹花さんを教祖みたいに扱って、竹花さんがいくら悪いことをしても否定しないっていう人が多いんではないでしょうか。もう洗脳されてる人っていうのは絶対否定しないですからね。ある種の宗教ですよこれは。もう僕もこれ最初ビジネススクールの動画を見た時に、もう宗教じゃないかって思ったぐらいですからね本当に。これは、はい、最後にまとめになります。竹花さんが経歴詐称をしたことがバレてしまいました。なんで経歴詐称していたかと言いますと、元 Google 出身者だと偽っていたんですけども、元 Google 出身者っていうことで偽ることで、この Google を使って Google の名前を使って自分の会社、自分自身をブランド化しておりました。それで自分の会社にいろんな会社から発注をもらったりですとか、ビジネススクールの方では元 Google 出身者の話を聞きたいという加入者を集めてお金を搾取していましたと。月額9000円弱もするような会員なんですけども、まあ実際に元 Google 社員だからと信頼して加入した人も多くいるんではないでしょうか。この動画では紹介しなかったんですけども、実際にこの人の会社も怪しくって、インスタグラムで規約に違反するようなやり方でフォロワー数を増やすようなツールをもう2万円以上で売ってるんですけども、そういったところからもちょっとビジネスのやり方が汚いなっていうような感じですねこの人は。でじゃあこれバラされて反省してるのかって言いますと、全く反省していない状況で、もう笑ってツイッターでごまかすような発言をされていたりします。まあ、少しは反省しろと思うんですけども、本当詐欺に近いので少しは反省していただきたいです。まあ、ビジネススクールに加入していた人一斉に詐欺で訴えたりとかできないんですかね、こういうのって。こういうのに詳しい方いましたら教えていただけると助かります。まあ、こういった経歴詐称ってよくある話です。例えば本の帯にいろんな経歴を書かれて、あたかも
すごい経歴書かれてるんですけども、あまりにも無理のあるような経歴を書かれてる方とか結構いらっしゃったりですとか、まあ、テレビに出るような方もそうですよね。まあ、雑誌本を書く方とか、まあ、こういった経歴の差しをなかなか見分けるの難しいんですけども、きちんと冷静になってこの経歴正しいものなのか現実的な経歴なのかですとか、インターネットでググって調べてみるとか、そういったことを自分自身でもやっていく必要があるのかなっていうのを、この動画を作るにあたっていろいろ調べていて思いました。はい、本日の動画はここまでになります。皆さんチャンネル登録といいねボタンのクリック、 Twitter、Instagram のフォローお願いします。それではまた次の動画で。